今日のメールのテーマはそれに伴いこちらのテーマです。はい、今日のテーマは学校。はい、今日は学校。こせいちゃん、例としてみると、何？四角に囲ってあるやつ読んでもらえますか？あ、四角に囲ってあるやつ、指示が出ました。学校にある思い出、変わった校則行事、面白先生などのメッセージをお待ちしておりますよ。はい、そうですね。学校あるあるですね、こせいちゃん。この絵は何だろう、てへへっていう感じかな。これは顔文字です。顔文字っつんだ。ジジイは知らない世界だな。知らないんですか？うん、知らないんだよ、ジジイは。かわいい。今はね、携帯で顔文字って打つとすぐいろんな顔文字が出ておりますよ。そうなの。はい、今日は皆さん、学校というテーマでお待ちしております。時刻は7時29分を回ります。金曜日です。じいちゃん、時間もないので。時間ないからこのままね。そう、もう今日のテーマをおじいちゃん発表お願いします。今日のテーマは学校です。はい、今日は新しいコーナー、チャイムだよ、キリーズ注目レイのコーナーが始まるということで、はい、学校というテーマでお送りしておきます。おきますか、おきますか。とりあえずお送りしていきます。そうしておきましょう。こせんちゃん、はい、例えばどういうことがありますか？例えばね、思い出話とかね、変わった校則行事ね、すげえ変な先生がいたよとかね。いいですね。いたずらしたとか。あ、いいね。黒板落としを先生にやったとかいう。昔の子はみんなやってるんだけどね。そうなんだ、学校あるあるですね。黒板落としじゃねえや、黒板普及落としだ。黒板落としてどうすんだ。ぜひ皆さん、学校でお待ちしております。時刻は8時20分です。おはよう前橋からお送りしております。この時間の担当は、あーちゃんこと磯日彩香と古仙じいちゃんでございます。どうぞよろしくお願いします。よろしくです。さあ、この時間は前橋町中を中心とした飲食店のテイクアウトとお客様をつなぐ情報ページ、前テクに掲載中のおすすめテイクアウト店をご紹介します。はい、はい、本日ご紹介するのは、どこだろう。前橋市大手町にありますごぼさんです。ごぼさん。はい。県庁前通り、市役所の向かい、合同庁舎の並びにございます。はい。はい、ごぼさんなんですけどね。こちらのテイクアウトは、タコライス。タコライス、タコが入ってる。入ってない。じゃない。私も小さい頃タコライスって最初聞いた時そう思ったよ。タコスの具が乗ってる。だよね。そうですね、はい、私もタコライス大好き。はい、今回こちらのテイクアウト、タコライスのご注文をお待ちしていますということで、 M ウェーブを聞いたというと、なんと、なんとアイスクリームのサービスがあります。アイスクリームいただけちゃう。最近暑いですからありがたいですね。そうだね、いいね。ね、こうタコライス食べた後に、ね、またちょっと甘いものが欲しかったりするかもしれないから、ね、負けつき。いいですね。もっとお店のことを知りたい方は、ぜひ、前テイクで検索してみてください。はい。以上、前テイクテイクアウト応援キャンペーンのコーナーでした。はい。そしてね、今回新型コロナウイルスで、緊急事態宣言が、まあ、7府県に最初に出てから、昨日で1ヶ月、経ちましたね。はい、だね。徐々に、新規感染者が減っている。減ってる。まあ油断はできないんだけどね。そうなんですよ、ここでね、油断はしないためにも、全国にね、緊急事態宣言が伸びているということなのでね、今日もしっかりね、皆さん対策取っていただきたいなと思いますが、はい、お薬が、そう、承認されましたね。承認されたね、なんか効くらしいっていうね。重症患者を対象とするレムデシビルっていうお薬が特例承認、結構ね、もうなんていうの、開発されてから年数経ってるらしいんだけど、そう、なんか最初エボラ出血熱、そう、聞くらしいね、ただね、今はコロナウイルスの増殖を抑えるということなのでね、これを、はい、全世界で約14万人分ですね、患者1人に10日間投与するということなので、点滴なんですって。重症者向けに優先的にということですね、はい、ただ軽症者の方もいらっしゃいますから、こちらはですね、アビガンというお薬、こちらは5月内に承認できればなということになっておりますのでね、これも、
早くね承認されたらいいですね。非常事態だからね、通常だと手間かかるんだろうけど、そうですね、早めにね、うん、でもこのレムデシビルっていうのが承認されたことで、なんかこうちょっと心が、うん、そうだね、うん、まあ効く薬があったと。患者の回復までの時間を約3割ぐらいなんですけど短縮することができるんですってね。なるほどね、はい、まあ、でも一番はかからないことがそこですよ ね一番だし、人にね移さないことが一番なので、はい、今日も気を引き締めて頑張っていきましょう。はい、はい、ではメールのテーマに移りましょう。こせんちゃん、今日のテーマはこちらです。今日のテーマ学校です。はい、ラジオネーム太っちょ塾講師さんからです。うちの高校といえば金魚鉢です。金魚鉢、何でしょう、金魚鉢。正式名称は知りませんが、悪いことをしたら、入れられる部屋がガラス張りで、職員室から中が丸見えだったので、生徒からだけでなく先生からも金魚鉢と呼ばれていました。あ、監視される部屋が丸見えの部屋自分も女子の校舎に入ろうとして見つかり金魚鉢に入れられたことがあります。金魚鉢通称金魚鉢って言ってたんだ。へえ、ガラス張りの部屋だって。いや、そこよりもストッチョさんの女子校舎に入ろうと思ったらってもうほんと変わらないのね。禁止されてるってことはやりたくなるんだよね。共学、ではなくね、男女併学で、男子と女子は校舎が別だったんだって。あ、そうなってたんだ。だから職員室などの共有スペース以外は立ち入り禁止。数年前に共学になったって言ったら、あのね、ここですね、面白いな。続いてラジオネーム絶対匿名希望のつくいさんからいただいております。どういう意味だわかんねえぞ匿名希望って言ったのにご自身でそのままちゃんとそこまで読んでください的な感じなのでね、なるほど。私の出身高校はとても校則が厳しかったのですが、承知の上で入学したので我慢しようと思っていました。しかしどうしても納得のいかなかった髪型検査、頭髪検査ですね、について紹介します。男子の場合ですが、もちろん黒髪でパーマや髪の毛を染めることもダメですと、前髪は眉毛にかかってはいけません、でこの狭い私は切るたび坊ちゃんみたいな前髪になっていました。まあここまでは許容範囲だったのですが、耳に髪がかかっていけないという基準がとても理不尽でした。確かに耳を出した方がいいというのは理解できたのですが、ある日の頭髪検査でなんとバリバリ現役の野球部が引っかかっていたのです。そうです、丸坊主が頭髪検査に引っかかっていたのです。その野球部員に理由を聞いたら、坊主がほんの少し伸びかけた状態、 1.5 センチくらいですね、耳にかかっているからアウトとのことでした。いや、さすがに笑いましたね。そんな彼は後に頭を3ミリに買って再検査を通過していました。先生も社会人ですから 1.5 センチの頭が一般的に不適切な髪型でないことくらい分かってほしかったですねと。野球部も引っかかっちゃうですね、坊主、まあね、のね、まあ、つもりで先生はねそれ基準決めわかんねえな。まあじいちゃんもね、髪の毛のことは結構言われた記憶あるけどね。髪型はねあったんだよその頃まだ。ああ、ね、何静かになっちゃうとちょっとどうしたらいいのか分かんないんだけど。何髪の毛あったの。あ、髪の毛あったってことね。そうそう、だ高校ぐらいの時は髪の毛注意されたんだよその頃はあったんだよまだ20代もまだあったさ。ごめん、ちゃんと聞いてなかったね。そっか、その後はちょっとむにゃむにゃだけどいや、今日もね、あの帽子かぶっておりますが、はい、綺麗に光っておると思いますよ。なってますよ、はい、はい。ラジオネームゴルゴサーティエトさんからです。サーティエトさん、今日のテーマ学校ですが、自分はもともと長野の方の学校に行っていましたが、思い出すのが掃除の時、黙って掃除をするという決まりがありました。え？おしゃべりしながらダメよってことでしょう。今思うとなぜ黙ってるのか分かりませんが、みんな黙って掃除をしていると異様な雰囲気でした。なんかね、あとは長野からすると起立注目礼、初めて聞いた時には不思議に思いました。その県によって挨拶が違うんだなと。注目っていうのがないらしいよね。ないんだってね。私もそれ聞いてびっくりした。ね、この辺じゃね普通だけどね。当たり前ですよね。あとは1の川2の川3の川って言ってこう、
お席の列も変わっていません、うん、変わって言わないんだ。あれも言わないんですって、県外だとね。あとはね、赤城山大噴火さんからも、明治時代から存在するクスノキがあるんだよと、うん、地元の人が日露戦争から帰ってきた記念に植えた木で、現在でも元気な木で学校で生徒を迎えてるよと。素晴らしい。いやー、古木だね。お待ちしております。学校です。8時43分を回ろうとしています。おはようめいばしからお送りしております。この時間の担当はあーちゃんこと磯日彩香と小千じいちゃんでございます。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくです。さあ皆さん、大変お待たせいたしました。はい、新コーナーに移ってまいりたいと思います。新コーナーの時間が来たよ。チャイムだよ。起立注目礼のコーナーです。このコーナーは新型コロナウイルス感染拡大防止のため休校となっている前橋市内の小学生に少しでも学校のリズムを取り戻してもらおうということで、1日3回チャイムと校長先生のお話を放送するコーナーとなっております。はい、始まる。記念すべき1回目の校長先生はこちらです。桃の井小学校の北爪校長先生です。それではどうぞ。どうぞ。この時間は前橋青年会議所がお送りします。児童の皆さん、おはようございます。長い休校となっていますが、皆さん元気で過ごしているでしょうか。始業式の日に私が皆さんにお話ししたことを覚えていますか。今年度最初の日に、自分との関わり方、人との関わり方、物との関わり方を考えられる人になってもらいたいとお話ししました。この長い休校期間中には、一人で静かに過ごす時間もきっと多いと思います。少し寂しく感じることもあると思いますが、自分自身の心の中を見つめる良い機会だと思います。本を読んだり、日記をつけたりする中で、自分のものの見方や感じ方を見つめ直して、自分自身の良いところをたくさん見つけてください。そしてそれを書き出してみてください。生まれてきたことに感謝して、今があることにありがとうという気持ちを持って、これまで頑張ってきた自分をたくさん褒めてあげましょう。そして良いところをもっともっと磨いて、素敵な大人になれるように頑張る気持ちを持ってください。さて今は、お友達と話す時間が少なくなってしまいました。でも家族との時間は増えたのではないでしょうか。家族も自分とは別の人です。家族の人を思いやって豊かな時間を過ごせるようにするためには、お互いの言葉や相手を思いやる態度が大切です。お家の人との良い人間関係が作れる人は、きっと友達とも素晴らしい絆が作れる人になれるはずです。優しい思いやりを持ってください。そして自分を取り囲むたくさんのものを大切に扱ってください。ものにはそれを作った人、あなたに与えた人など、たくさんの人の思いが込められています。
皆さん一人一人の扱い方次第で、ただのものが価値を持って世界に二つとない宝物に変わっていくはずです。たくさん出ている課題だって、文字を書き入れただけであなただけの課題になるんです。丁寧に取り組んでくださいね。さあ、自分との関わり、人との関わり、物との関わりについて話しました。休校でお友達や先生と過ごす時間は少ないとしても、三つの関わり方はいつも意識して、素敵な桃の衣装の子でいてください。先生方は休み明けに少し成長した皆さんの笑顔に会えることを楽しみに毎日準備しています。お互いに健康に気をつけて、学校再開の日まで頑張りましょう。ではさようなら。聞いてくれてありがとうございました。青年会議所がお送りしました。はい、桃の衣装学校北詰校長先生、ありがとうございました。もう私、桃の衣装学校に通いたいと思いましたね。素敵な校長先生ですね。私何にも喋れなくなっちゃうね、この後ね。いや、私たち本当ですよ。いや、素晴らしいね。これは子供たちに向けてね、校長先生がお話ししてくださっていますけど、うん、大人の私たちですら、こう、胸に。染みた。染みましたね。じいちゃんの真っ黒のね、この心の中に、ね。白くなりますね、これ。ちょっと明るい部分が、ちらりと差し込んだかな。本当に。そしてバックに流れているのはですね、各学校の校歌の伴奏が流れているんですよ。そうだったんだ。これもね、また学校によって変わってくるので、いいコーナーじゃないのこれ。本当に素晴らしいコーナーだと思います、ね、次の先生ちょっと大変だよね。いや、北詰校長先生本当に素晴らしいですね。素晴らしかった。1回目ね、本当に記念すべき1回目を飾る。どんどんこう、ね、入ってきたよ。入ってきましたね。じいちゃんのこの届けたおつもの中に。その大切なこと、私たちがこう忘れかけてる大切なものだったりを、改めて北詰校長先生が ね教えてくださる。そしてね、また後ろの効果が懐かしさがね、懐かしい、ね、あ、懐かしいなと思う大人の方も多いのではないでしょうか。ね、学校再開した時に子どもたちがね、こう成長してる、この間にいろいろ経験して。そうね、成長した姿楽しみにしてると、ね、桃の衣装学校の皆さんは絶対にみんな素直なんだなっていうのが分かるね、校長先生の話でしたね。はい。ね、たくさんのね、大人たちに囲まれてね、すくすくとね、これからも桃の衣装学校でね、過ごしていただきたいな、そんな日がね、来るといいですね。さあ、というわけで今回はですね、桃の衣装学校北詰校長先生からのお話でした。もし聞き逃してしまった、そんな方は後日前橋青年会議所の YouTube でアップされる予定ですので、そこからお聞きください。以上、チャイムだよ、起立、注目、レイのコーナーでした。さあ、今日のお昼は一体どの学校ですか、お楽しみに。楽しみに。さあ、というわけで、引き続き戻りたいと思いますが、今日はね、この学校のコーナーが始まったということなので、テーマが、学校ですね。はい、皆さんからね、いっぱいメールをいただいております。このあるある話、ありがとうございます。ラジオネームトゥーパンプスさんからです。私の母校の小学校は昭和の初めに建てられた古い木造校舎でした、古くてボロボロだったので、教室の床が抜けたり、窓を開けると窓枠ごと外れて下に落ちてしまったりしました。私たちは校長室の掃除当番でしたが、部屋が広いので雑巾を投げてほうきで打つ野球ごっこをやっていました。ある日、打った雑巾が校長先生の大きな机の上にある黒い電話機に当たり床に落ちてしまいました。あれ、
その黒い電話機は割れやすいベークライト製の古いもので、うん、受話器が真ん中から真っ二つに割れてしまったんです。よっぽど強く見つかると怒られるので、うん、割れた受話器をそっと電話機の上に乗せておきました。あら、その後校長先生が電話機を使った時に受話器がバラバラになって大騒ぎになったのは言うまででもありません。翌日私たちは両手にバケツを持って廊下に立たされました。古き良き時代の思い出です。出たバケツ、ねえ、バケツ持たされるんだよ。ブリキのバケツだよ昔の。あーちゃんからしてみたら、うん、両手にバケツを持つっていうのは、うん、本当になんだろう、金八先生かなんか昔の漫画、うん、あれ金八先生持ってましたよね。金八先生も出てきたか、うん、もしかしたら、うん、なんかそういうドラマとかアニメとかで見る世界かな。片手より両手の方がいいんだよ、バランスが取れるから。片手の方がしんどいよ多分。そっか、うん、そうですよね。そこまで考えてんだ先生はね。、うん、ラジオネーム桃爺さんからです。桃爺さん、今日のテーマは学校。学校といえば必ずいる名物先生、うん、自ら暴力講師教師、うん、と言っている殴る〇〇田中さん、うん、嬉しいミニスカートで毎日学校に来てくださるミニンダ先生。ミニンダ、ミニンダ。ちょっと面白い、うん、江戸屋猫八さん並みの小鳥のモノマネで小鳥を集めてしまう先生。うん。昔はいろいろな個性的な先生がたくさんいました。ただ3年間担任だった先生の話を少しさせてください、うん、この担任の先生はテスト中たまに黒板に全部答えを書くことがあって、あまり真剣に答案用紙に向かっていると損をしてしまうという面白い先生でした。へー。答え書いちゃうんですね。最後まで待ってればいいんだ。その先生がお亡くなりになってから40歳の時に同窓会をした時、うん、その先生の話が出て、夜家の部屋で勉強していると先生の呼ぶ声が、窓を開けると「桃爺勉強しているか?」と。そんな話をするとこれまたびっくり、クラス全員の家を3年間回り続けていたようなんです。教育熱心で温かい先生だとみんな分かっていたけど、改めて同窓会で気づかされました。その先生と亡くなる前、少し前にお話しした時、今は教育に熱のある先生が少なくなったと肩を落としていたのを思い出しました。学校って先生たちのおかげで学力だけでなく楽しくみんなと過ごす場所だったような気がします。私はそんな学校がいいなと思っています、といただきました。3年間もね、クラス全員のお家を回っていた。これもなんかこうね、昭和の香りがしますね。いや素敵だね。なんかね、いい話だね。ねえ、うん、また今の先生もね、今の先生で違ったやり方で、うん、ね、子供たちに ね、いろいろたっぷり愛情をね、渡してると思いますけど、うん、この先生素晴らしいですね。いや、思い出残るね、うん。ラジオネーム、トミーさんです。私の通っていた小学校のちょっと変わった行事ですが、ちょうど今の時期、校庭の周りに植えてある、茶葉の新芽を全校生徒で摘み取る茶摘みという行事がありました。しかし出来上がったお茶は先生方が全て飲んだお茶、生徒が飲んだことは一度もないんです。子供心に大人ってずるいなと思いました。そうか、うまな、ありますよね。今日あの職員室に行くと先生たちの机にお茶菓子があって、うん、ね、先生いいな、先生だけ、うん、これあるあるですね。ラジオネーム酒太郎さんからです。酒太郎さん、長年行ってましたよ学校には。浪人2年ありましたが、社会に出たのは26、友人には全てストレートで社会に出たのは30という人もいましたと。まあね、日本画の1年後輩には、え、10年浪人の人もいたと。まだ、さすがに珍しく、呼び捨てはできなく〇〇くんと呼んでいました。10年ですか、すごいですね。あら、もうこんな時間だわ、すぐ行くわよ、うん、えーとママちゃん、私が一番印象深く覚えている先生は中学の時の担任の先生です。その先生はねの回数が多くて、1回の授業の中で何回ねが出てくるか数えてる男の子もいました。うん、今日はね、なんとかをね、なんとかでねって言うんでしょうね。ね。
本人気がついてないんだよね。そうそうそう、こう口癖がありますからね。そしてラジオネームルルちゃんからです。ルルちゃん、学校、小学校は徒歩10分、中学校は徒歩5分弱、高校はチャリで5分弱、どれも近くて遅刻ばかりして先生に怒られていたなと。ちなみに昨日は久しぶりの仕事で寝坊してしまったと。あらまあ、今日は無事行けたでしょうか。ねえ、どうしたの。社会人頑張ってください、はい。で、高崎のパパさん、パパさん、メダカの学校は川の中ということで、よくねメダカを取りましたね、学校で。ひーくんさん、その昔ソウルへ語学留学した時の担任の先生が若くてとても可愛い先生でした。なので勉強頑張りましたよ。ひーくんのソウルの先生ね。深谷から来ましたさん。来ましたさんは、長男が自動車の免許取得のため自動車学校がかれこれもう2ヶ月も自粛で困っています。あ、そっかそっか。ね、他にも今たくさんアット FM さん、ハワイのママちゃんからもいただいており、富岡のアリオンさん、学校が再開してからの学業による新たなストレスが生まれないことを切に願いますとね。そして学生でありますこうちゃんからもいただいております。早く学校に行きたい、みんなに会いたい、昨日は新たな課題が来ました、そして楽しみにしている修学旅行が8月に延期になったけど果たして行けるかどうかです。でも早く学校に行きたいよというメールです。ありがとうございました。いい、いろいろね、ありがとうございます。本当にね、こうちゃん含めね、みんなが早く安全に、そうですね、安心して学校に行ける日が来るといいです ね、うん、ね、これはみんなの、ね、対策が必要になってきますので、うん、そうです ね、 今肝心だよね。今本当にちょっと緩んできておりますから、ここも気を引き締めて、はい、対策取っていきましょう、ね、きましょう。はい、というわけで本日の担当は私、磯日彩香と古仙じいちゃんでございます。それではまた来週お会いしましょう、はい、せーの、さようなら、バイバイ。